はい、こんにちは、いさかです。今日はですね、前に2本ぐらい撮影会の動画を出したんですけど、まあ、その続きになります。今回はですね、モデルさんがどんな衣装を着ているのかっていうのを紹介していこうと思います。まあ、大体大きく分けて3つになると思うんですけど、私服と、あと水着とコスプレ。まあ、ホームページに衣装はモデルさんセレクトですとか書いてあると、まあ、モデルさんのお気に入りの衣装だったり、新しく買ったばっかの水着とか、モデルさんが選んできた水着になります。ちなみに私はほとんど、水着かコスプレで、私服を着ることはほとんどないですね。最近私の中で流行っているのが、水着とコスプレの合わせ技が来てます。来てるというか、それが自分に合ってるなっていう衣装ですね、になります。なので、今日は撮影会で着ている、衣装を実際に、見てもらおうかなと思います。はい、ちなみに、今日着ているようなこのような衣装を着ることもあります。下に、水着を着て、上からちょっとシースルーのね、制服っぽくなってるんですけど、まあ、こんな感じのものを着たりとか、あとはこちらですね、実際の撮影会の写真がこちらです。こういうのだったりとか、まあ、あとはこんなのだったりとか、まあ、こんなのもありますね。私的に、割とちっちゃい水着を着ることが多いんですけど、まあ、その理由としては、自分の体が一番綺麗に見えるのが、まあ、本当こんな感じの衣装なんですよね。結構体が小柄なので、普通の水着、なんて言えばいいんだろう、普通の、あの海とかで着るような水着を着ると、ちょっとあの不格好になって綺麗に着こなせないので、なのでこういうちょっと気持ちちっちゃめの水着を着ることがめちゃくちゃ多いです。モデルさんによって、水着が NG な子がいたり して、そういう子は、私服だったりとかコスプレだったりを着ることが多いと思います。あとはまた別な AV 女優さんの撮影会だったりすると、ヌードの撮影会もあったりします。まあ、あくまでも、まあ、こういう衣装とか、まあ、こういう衣装とかはですね、まあ、私がの体に合ってるなと思ってる衣装なので、撮影会に参加してるモデルさんがみんなこういう格好ってわけでもないです。なのでモデルさんにね、無理やりこういう衣装着てよとか言うのはちょっとやめてください。けど、モデルさんはこんな衣装着てほしいとかリクエストいただけると、多分すごい喜んでくれると思うので、リクエスト送るのは OK だと思います。はい、ということで今回はですね、私が、普段着ている撮影会の衣装についての紹介でした。今までね、3本、これ合わせて3本動画、撮影会の動画を出したんですけど、この動画を見て、私の撮影会じゃなくても、他の推しの子がやってたりしたら、ぜひ撮影会に足を運んでいただけたら嬉しいなと思います。はい、ということで今回の動画は撮影会の水着の紹介でした。いいなと思ったら、高評価とチャンネル登録とコメントをよろしくお願いします。それではバイバーイ。